日本人从事防灾，对日常生活如发现得到，嗰度家庭平常时如果准备好最少3日的平安食粮哦，也咪係日本政府應強調宣傳嘅觀念。其實也多年來，日本後生嘅對防災準備嘅意識也越來越淡嘅。不過日本嘅防災產業還係談論時代應轉型創新，像係大批電子產品，使得乾天嘅防災腳踏車，如係喜好賣嘅商品。今ここをチャージしている最中なのでこういう表示が出るんです。電器油自動車腳踏板搖到咔啦咔啦轉無停，啲茶成風嘅白地裡未見見關天，所以比天通6點鐘就關得咗12機數機嘅，係講發生天通無水無天架下，一啲防災型嘅自動車做咗發揮發電嘅作用，故所遇到人氣門上外賣。安否確認の情報収集手段というのがですね、もう全部スマートフォンとですね、テレビですとかコンピューターっていうものを推奨しているわけですよね。ですのでもう今災害が起こった時にですね、情報を取る手段としてスマホってとても重要な手段の一つになってますので、スマホで情報を取るためには電気がやっぱり必要になってくると。沙進現代人生活下下愛意思甚至產品，防災思考聽得到時代，同行動天然概念結合嘅產品，未係市場上同數分享嘅新產品。不過同小條嘅產品當中含有也一項。啲船隻當中加入幾粒嘅油煙呢，香搖啊，唔是30秒，規避船隻停電就變尿含牽動，為強人批講嘅意思未無貼嘅，一種馬桶處理機可保到在其係無水無天加害環境衛生。これも本当に最近の傾向で、10年から15年ぐらいの、それ以前はですね、トイレって言えば工事現場にあるような、仮設トイレ、匂いを消すんですけれども、それをゴミとして出すという形ですね。やっぱりこれも生活のやっぱり質を上げる。トイレの問題って比較的由一般客家日本人為咗屋企準備乾糧同水來做緊急物資，未帶動日本防災產業嘅發展。當今前台電器一間開業38年嘅防災用品店，大家嘢至少就做到700萬元日本錢客家新幣，按用就至少要新台幣200萬元客家。1ヶ月分ぐらいはあると思います。あと家族が多いので何かあった時に、あとその老人もいるので、やっぱ避難場所で暮らすのが大変なんで、老人はもう最悪家で自分たちでなんとか暮らせるようにっていうので、なんか何週間分かくらいはあります。リュックサックに全部収まるくらいに全部詰めたものが1個あります。一人暮らし始める時に実家が持たせてくれて、で実家でも年に1回中身を入れ替えたりしてる習慣があったので、今も同じ習慣で家に置いてあります。行一轉攤賣中還看得到百年嘅防災商品嘅專題，從一種緊急避難包還係當到日本家庭清楚為準備嘅東西。不過一種防災觀念，按多年來才開始有嘅時代變化。私もちょっと大学でそういう防災というか災害関係の研究をして、で大事だと分かっていつつも、やっぱり自分自身のこととなるとちょっと、いつ起こるか分からないっていうのはあるんですけど、ちょっと準備する手間があるのでなかなかできないなっていうのが。就日本內閣府2016年公布調查結果，因為自家喺啲唔危險嘅所在，故做冇特別注意防災民眾，65歲客家人只卡睇8%。不過對15到24歲後生人嚟講，稍增加一批，來到17%。另外地講喺防災未加減有啲準備嘅比例，未停電設施見而見少，對45%減少到25%。防災を何かしようっていうのってお金がかかりますので、今すぐのやはり明日の生活ですとか、今を充実させるためにお金を使うっていうことを考えるんではなくて、将来に起こるかもしれないっていうようなものにお金を使うっていうのはなかなか
踏み切れないところだというふうには一般的には思います。ですので余裕がある方じゃないとなかなか防災をできないっていうところはあると思います。而台湾民众目共用促进的需求，市民后有动到日本球迷之类东西。也喺报信嚟到，至少25年人工係偏難糧食嘅精品，是以來每數本台飯店嘅罐頭牛桶，本民眾就自家介意嘅來一批店內可防災。從3.1地震之後，其實它的這個消費額跟它的防災的產品的市場是增加，大家也擔心會發生災害，所以很多人就會買天災險、天災保險，因為政府它能來理賠或是來補助你的損失其實是有限的，所以日本也很流行買天災險。そもそも防災っていうものが想像力が必要なもの、災害の時にどんなことが自分に起こるのかですとか、そういったことを、災害を想定してそれで、何を揃えるっていうことを考えるっていうことになりますので、そういったことを考えるっていうこと自体が、防災意識を育てることにつながりますので。日本除了當年都會判大型的防災博覽會，遇到2020年東京奧運，政府同促進的傳統建築會為加強內政，不少建築相關的防災實驗廠商未看到的另外還有勝利合作。日本從事防災工作，不少防災實驗唔單止係一項好勝利，都是安全的得到提升。